から遥と離れ離れなんて父さん寂しい。もう泣かないでよ。そうよ、学園に入る生徒はみんな寮に入る決まりなんだから。そうなんだけどさ。ちゃんと毎日電話するの。見えた、あれがノーブル学園。私満開。はるか、それじゃあ体に気をつけてね。自分で選んで入った学園なんだからしっかりやるのよ。そんじゃね。元気でなー。